こんにちは、ネモです。パープルアプリやっていきます。今回は、コントロール106のミチル構成も使えるんじゃないかやっていきたいと思います。ドエ、ミチル、サナちゃん、守る、オクタビア、サームナと、この構成でやっていきたいと思います。で、A1000丸引き出しております。行きましょう。いや、割といけると思うんですよね。まあ、サームナのニコ取りの確率がどれくらいかはわかりませんが、まあ、いいやつもね、早めにミチルと同泳で入ると思いますし、まあ結構いけるんじゃないかなと勝手に思ってはいます。あとはイベント感想も、まあなんとかいくとは思うんですが、ちょっとわからないですね。ありがて、リリース取りましょう。27。よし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 。で、ミチルの体力回復があるのもかなり大きいと思います。うわー、来なかった。言うと来ないからもう喋るのやめようか。喋るのやめたら動画になんないですけど。あー、筋力メダル置いといた方がよかったかな。購買部と監視所。で、一発目もらったの沢村でしたよね。なので、ここ拾いましょう。よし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 。狙い通りですね、これは。で、まずは、雫が足りませんね。うん、ここは、さっさとまずは、一つ作らないとって感じなんで。体力回復が絡んでくれました。ありがとう。ああ、なるほどね。よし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 。で、ま、うまい具合に、ミチルとサナ上げていきたいですね。いやー、ちょっと早いな。沢村はちょっと黙っといてほしい。しばらく。何も作れません。何も作れないのと、マジでこれやばいな。びっくり出ねえよ。おーほっとほ。この流れは正直全く良くないですね。監視所とか作った方がいいかな。わー。なるほど。それはまずいんですよ。しかも帰らなくて体力が足りないじゃないか、ミチル。これ突っ込むしかないですね。うん、結構最近は通るな。理由はわかりませんが。ようやくちょっとなんかちょこちょこ出始めた感じはありますが。28% リリースは取ってるな。うん、危ない橋を渡り続けなければいけない。休息コツありがとう。これいったのかな、評価全体的に。その辺が気にはなりますが、筋力メダル作っておいときましょうか。さすがに無理ですね。40% 以上になってるんで、ここは一回休みます。で、奥田も走りました。アクセア入りましたね。いらんかも。守る拾いましょう。これでとりあえずすべての、あれが一個ずつ入りました。うわー、沢村早いな。沢村の評価が足りてない。これは失敗パターンの可能性が大きいなと。沢村の評価も。よし、ナイス。で、あとはミチル。ミチルが早く来てくれればかなり助かりますが。で、ダイナマイト作れてるんだっけ？作れてないですね。これはもうちょっとかけるしかない。で、デート行きますか。おお、なんとか1個作れました。で、筋力メダルレベル2までいってるんで、まぁ、ちょっと置いときたい感はありますねっていうところと。おっさんがびっくりしている。
宝石の方が欲しそうですけどね、今。コア拾おう。コントロール入りました。で、ミチル絆行きましたね。おお、まあまあ。いいんじゃないですかね、これ、拾って。高バイブとかを上げないとなかなか気が高まらない。わー、変幻は入らなかった。まあまあ、しょうがないですね。両方欲しかったですが、まあ、こればっかりは、高望みできないので。で、どうしようかな。まあ、とにかくここを上げていいな。っていうのと、これを拾えば、一応、宝石もレベル2になる。で、変幻自体の査定はそんなに高くはないんで、まあ、そこまで気にしなくてはいいと思うんですが、ね、所持限界。あー、120か。取っておきたいな。ただ、ま、ここは同絵でいいか。ここは同絵でいい感ありますね。で、亀をちょっと増やしておきましょう。で、健康に過ごしたい。で、ミチルも入ってるんで、これはありがたいですね。で、ここレベルアップできた。購買部。強いんですが、弱いっていう。雫に構っている場合じゃないな。ちょっとアクセア立てて、それで踏みますか。丸石を取った方がいいかもしれませんね。で、まあ、購買部をさっさとレベルアップさせましょう。7。アクセアの恐怖だな。ツルハシ入れるか。ミチル。ありがとう。体力回復ができるはやっぱりかなり大きいと思います、ね、守る短期ですが、まあ、コスパがものすごくいい。強い。てか、ダイナマイトこれさ、上がんないのか。いつまで経っても入らない。レベル2が。ここはサナーもなしではないですが、一回休みですかね。うん、まあまあバランス的には悪くはない。で、縛りもらいましょう。さ、3000点は一応出てますと。沢村が失敗してんのがちょっと痛いですが、ああ、まあ悪くはないか。まあ今後のためにも踏んどいた方がいいでしょうね。どっちか。スタミナいけますか。スタミナ踏みましょうかね。まあ変化は結構枯渇が早いと思うんで。コントロール終わり。ここは下でいいですね。失敗か。930。あとコントロールは終わってるんで、バーッと上げてよくて、16いったんで、ここも OK。 問題はここか。ああ、強いな。まあ踏んでいいか。ギフツを取らないとかわいそうな感じ。まあこれはいかんくていいな。結構筋力は入ってきてくれてますね。まあ意識的に集めてはいるんで。尻上がり。筋力か。ちょっとばかし上げますか。
127、まあこれはさすがにいらんでしょうというところで、227、これいるか、さすがにいらないんじゃないか。うん、さすがに弱い気はしますが、そろそろ別のツルハシとか別の施設を建てていきたい感はある。技術ないな、本当に。お、いいね、これ強いんじゃない。うわー、まあここがめちゃくちゃ強いが、変化は大したあれではない。スタミナでいいですよね、さすがに。技術さえ取れれば強そうで、技術は技術メダルそこそこ数あるんで、まあ多分それでなんとかなるはずです。ここ崩す時が来たかなと思っているんですが、180強っ。まだ150なんですよね。ちょっとばかし様子見したいんですが、そう、まだちょっと様子見したかったりはするんですよね。あー、180でかいな、欲しいんだけど取りに行きにくい。技術足んないわ。60、60と威力が下がってしまう。まあこの辺がちょっとまあもったいない感もありますね。で、胴へ終わり。街道は行きました。うん、ここは精神で拾うか、胴へで。ここ拾っていいか。監督の評価も、まあ、ついでに上げましょう。で、そもそも変化がゼロですね。変化ゼロ。タックがもうちょっと絡まないとかなり厳しそうです。変化ゼロやばいな。こんなはずでは、変化ゼロはやばい。で、沢村は下ですね。おー、ついにいい感じのが入ってくれました。今結構入ってたよな。500は入る。よし、踏みますか。はい、回復なしかで、完全に不足しましたね、あそこが。バランスは一気に良くなった。ただ、ここの不足具合が結構大きくなりましたね、と。うん。いらんな。結構ばらつきがひどい。街道取れますよね。じゃあ深海で。うん、さっきの変化でだいぶ良くなりましたね、塩梅が。で、筋力がなくなっているので、そこは意識はしたいなというところで。あー、そうだな、悪くはないですけどね。まあ拾った方がいいか、さすがに。まあ、休息骨もあるんで。ヒレか。
で、おー、ナチュラルにただ強い。あー、ただあそこ不足してて、ちょっとやりにくかったりはします。コントロール上げますか、先に。91。で、変化取りましょう、これは。これはまあ悪くね。あー、まあ、うん。これはいい。うん、ゲイ。で、5月の3週、強っ。強いのと、そろそろ技術メダルを卒業させないと、やばい感じにはなってますね。これずっとあれなんだよな。ずっとツルハシを立ててないんですよね、ここまで。ここ卒業させないとやばい。そろそろツルハシを、ツルハシを立てさせてほしいんだ。デート一回かますか。こっちか。うん、大丈夫でしょ、さすがに。OK。ここまでは OK。で、次の週までに。あ、まあ大丈夫か。強っ。ちょっと変化掘りてえな、強いから。少量枯渇寸前。変化少量か。ちょっと待った方がいいか。まあ、同絵でもいいかなっていうところと、さっさとこれでも動かして、ね、で、ようやく終われた。で、ここもガーッと行く。で、急速骨も5ですね。で、いやー、立てれねえ、筋肉の。これ行くか。で、これ行っていいと。で、変化もある程度稼げている。スタミナ行くか。少量になってはいる感じですね。どうせなくなるんだったらいいでしょう。よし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 、2回目なんとかいけそう。で、あー、問題なのはマジでツルハシ的なものが一個もないと。これでごまかすか。あ、強かった、普通に。普通に取ってよかった。どうする？これ強いな。これ 20% ですけど、踏めると強いっていう。ただまあ、これはいいわ。もうリスク取るほどではない。いやー、強いっすね。シンプルに強い。シンプルに強いのを取るのか、もうこれは、賭けに出るのか。賭けに出ましょう。で、ここは、ミチルさっさと終わらせます。筋力取っておきましょう。あ、1万点は行きました。で、これ多分、精神とかは結構枯渇を進められるんじゃないかっていうのと、あそこ、星んとこ終わってるんで、筋力メダルを立てたいですね。で、OK と。で、これ取って、これ取って、こうか。筋力メダルね。筋力が足らん。技術も足らないかもしれない。結構いろいろ足らない。が、なんとかはなるんじゃないのかな。枯渇寸前が2箇所。先掘っちゃいましょうか、守備。よし、カイザー行きました。まあ、バランス的にはなんとかなりそうな感じはしているが。まあ、技術が足んないですね、やっぱ。行きましょう。はい、勝てました。次行きましょう。よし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 。まあ、このダブルはまあ踏んだ方が技術的にもいいとは思います。今火器ゼロなんでそこそこは強くなるんじゃないのかなと。あと300点一応入る。だここ崩しちゃっていいのか問題はありますね。崩したらもしかしたらいかないかもしれない。
まあ、アクセアとかを立てればなんとかはなると思うんですが。強さ的にはちょうどいいか。あとはどこが枯渇するのかちゃんと見極めておきたい。あ、スタミナ行きました。あとどこが枯渇するのこれ。変化行きますかね。もう一回踏んでもう一回で行くのか。まあ、安牌で行くなら絶対こっちですが。コントロールもありか。コントロール。171は行きました。コントロールありかな。あー、めっちゃくちゃ難しい。正直。ここ。行くかな？どこが行くんだろう？まあ、練習のこと考えると、絶対もうメンタルしか無理な気はするんですよね。おにぎりがあってっていうところもメンタルしかないので、めちゃくちゃ難しい、正直。もう諦めた方がいいのかな？ちょっとまあ諦め悪く行ってみましょうか。行きましょう。はい、が出ました。次行きましょう。行くかな、これ。マジで分からん。ここがうまくいかないと絶対いかんけど。残り、もう無理ですね。これはもう無理だ。なので、まあ、ちょっと他の場所に切り替えましょう。もう、ここが寸前になってないんで絶対無理ですね。体力的にもここがいいか。まあ海岸まで考えるとポイント欲しいですからね。スタミナが足りてない。サナのスタミナは踏みたくない。どうでしょう。まあバランス的には1回は海岸できるし、そこそこ取っているような気もするが。はい、が出ました。次行きましょう。オッケー、なんとか勝てた。で、スタミナがまだ上がりきってないけど、そんなに意識しなくていいっすね。沢村踏みましょう。ナイス。で、まあ、スタミナは直で上げれば。何の問題もなさそうですけど、ね、いきますか。はい、勝てました。次行きましょう。さ、ラストターン。まあこれ完璧変化ですね。東陸さん一回取りましょうか。で、スタミナは上げる。 OK、 これはいいタックで、まあ、77はいけた。あとは特能か。まあ、取り切ってから海岸にはなるとは思うので、まあ、これでステイしていきましょうか。はい、が出ました。ということで、なんとか無事に終われました。一応エピログもそれなりに入ってはくるとは思うので。まあ、でも104だったら南ちゃんの方がいいのかな、やっぱ。まあ安定はしますけどね、体力とかもろもろが。結構ミチルは僕は好きなので。で、まあ結局最終的にどれくらい触れてどれくらい余るのかなんですが。緩急取ったら一気に盛りそうだな。まあここまでは振っていいかなって思うのと、第二変化まだ取ってないですね、これ。で、1回は海岸していいね。まあ、こんな感じですかね。
こんな感じですかね。クロスキャノン。あー、内無双か。悪くないけど、もうちょっと欲しい。形勢逆転いいですね。これ取れるかな。お、危ねえ、ギリだ。で、ギリで取れて、もう取れるもんがなくなりましたと。あともうほんとポーカーフェイス。だけって感じですね。まあ、これを見ると、まあ、経験点がそもそもそんなには入らなかったのかなって感じはしますね。あとはこれでいいか。OK。で、まあ、最終的にはこんな感じですと。いきますか。おー、まあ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 。9手前ならまあ、まあこれもありかなっていう感じの方だとは思います。まあ沢村が行かなかったっていうところと、まあタックがね、そんなに入ってなくても経験点これだけは出るので、まあ査定がこれくらいは出るので、まあこれもありな形なのかなという感じはしますね。ただまあ南ちゃんに比べるとやっぱみちるどうなんでしょうね。まあ安定感という意味では強いかもしれませんが、まあ爆発力っていうところではちょっとまあまた、考えるとこはあるのかななんていう風に思いました。今回の動画は以上となります。ぜひ皆様のチャンネル登録、高評価、コメントで応援いただければ嬉しいです。また Twitter のアカウント名をコメント欄に書いておきますのでフォローください。また次の動画でお会いいたしましょう。